そんな境内の隅には古くから多くの人々に親しまれてきた場所が。これが有名な、はい、こちら清明院といいまして、平安時代清明さんがこの、ご存命中に、その念力によって湧き出たという水なんですね。現在も変わることなく出ております。清明の念力によって湧き出たという清明湯は、飲めば病も癒すとも言われる霊水。千年の時を超え、今なおこんこんと湧き出ています。この井戸水も、まあ、もちろん清明さんがいろんな占いに使ったのかも分かりませんし、利休さんがこちらに屋敷があるということを先ほど申し上げましたけれども、秀吉に振る舞ったお茶なんかもこの水を使ったことが想像されますね。この水があったからこそここに利休が住んだのかもしれません、ね、おそらくそうかも分かりません。茶の湯に使えるということでね、陰陽師安倍の清明の存在を今に伝える清明神社。清明にまつわる数々の物語は京の町に息づいています。住宅街にある小さな通り、その一角に神社の入り口が。狭い路地裏を進むと、その先に突然現れる小さな社。妙部稲荷神社。ここは清明にまつわる伝説の場所。境内にある今は枯れてしまった古い井戸に物語が隠されているのです。ある時、安倍の清明が依頼を受けたのは呪いに苦しむ男。清明はその男に捨てられた昔の妻の仕業だと見抜きます。まんまと見破られた女は井戸に身を投げ死んでしまったのです。それがこの金輪の井戸。女の恨みのためか、井戸の水には縁切りの力があるとか。これですか。でもう今は水が出ないので、うん、自分でペットボトルに水を持ってきてお供えすると効き目があると。書いてあります。相手に飲ませると、だから相手に飲ませると縁が切れますよという。それも結構難しいですね。嫌いな相手に飲ませるっていうのもね。もう騙して飲ますけど、ね、騙して飲ますんですかね。遥か時を超えて清明の類稀なる不思議な力を伝える場所。そして豊臣秀吉の時代に寺町に移されたこの寺院にも、安倍の清明にまつわる伝説が残されているのです。こんにちは。どうもようこそ。はじめまして、はい、よろしくお願いいたします。はじめまして、ようこそ。安倍の清明を追っかけて、はい、ここに何かゆかりの、ございます、はいはい、ではご案内いたします。ありがとうございます、はい、平安時代に起源を持つ浄土宗の寺正常慶院。美しい響きを持つこのお寺の名は、浄土に咲く蓮の花のように清らかな修行ができる場所との思いを込めてつけられたとか。本堂の中に祀られているのは浄土宗の開祖法然上人。そしてここには安倍の清明の物語を今に伝える古い巻物が残されているのです。清明の伝説が描かれた絵巻物。泣き不動縁起絵巻。近江三井寺の高僧智光が重い病に倒れ、ついに安倍の清明を頼ります。清明によれば、助かるためにはもう嫁いくばくもない智光上人のこの、まあ、業をですね、まあ、命、立て替わってくれるものがおれば、身代わりが、うん、その時に一番若いですね、その下っ端の松空という弟子が、それでは
お師匠様の代わりに私がというところから物語が始まっていくわけでございますね。若き修行僧松空は大切な師を病から救うため自ら命を捨てる覚悟で身代わりを買って出たのです。安倍の生命は智光の病を松空に移すための儀式を行うことに。祈祷を始めた生命、呼び寄せられたのは病をもたらす疫病神たち。ユーモラスな姿で描かれています。生命の操る式神が智光上人の病を松空の体へ移します。まあ、こういう生命の祭りによってそして智光の病が松空に移るわけです。そして智光は元気になります。ところが今度はそこから問題なんですね。そこからがいよいよ、まあ、実はそこからこの泣き不動の本来のところでございまして、まああまりのその病の苦しみに、まあ、あの松空はですねこう祈ったんですよね。まあ、まあ、いろんな説があるんですが、あの私はもう当然命はもう惜しくございません、うん、死ぬことは分かってますから、ただこの痛みだけ苦しみだけ何とかしてもらえませんかと祈ってる間に、不動明が、まあ、ほぼ夢うつつの松空の前にこう姿を現して、何時は死に変わる、我は何時に変わらんと告げてこうパタッと落ちたということなんですね。病に苦しむ死のために己の命を差し出そうとした松空、その行いに心打たれた不動明王は涙を流しながら松空の身代わりとなったのです。それが泣き不動の名の由来だと言われます。病を引き受けた不動明王は松空の代わりに地獄へと向かいます。本来ならば松空がこの、うん、ところが不動明が松空に代わって地獄へ行ったと、はい、つまり閻魔様のもとに不動明が縛られて地獄の主閻魔大王のもとへ連れてこられた不動明王。その姿を目にした閻魔大王は、まあ、閻魔さんここの前に来たと瞬間に閻魔さん思わず慌てて自分がひれ伏してご挨拶するわけですよね。やはりあのまあこれはね何と言ってるんですか、まあ、上司の前でしょうから怒らないですよね。結論から言えば、お不動様が来るというのはね想定外でしょうし、はい、そして思わず全員ひれ伏して、まあ、ご挨拶なさったと、うん、地獄から戻ることとなった不動明。安倍の生命の持つ不思議な力により病に倒れた僧侶もそしてその弟子も無事に助かったという物語。どういうわけかそのお坊さんたちがいくら祈ってもダメなのを安倍の生命にお願いしたと、まあ、これは、まあ、あのお坊さん側とするとどういうことかと、それだけ当時安倍の生命が有名であったのか、それとももしかしたら安倍の生命側の陰陽師側がこれを作ったのか、それもこれある意味で言えばお坊さんたちがいくら頑張ってもダメだったのを安倍の生命がしたわけですよね。じゃあもしかしたらその当時の陰陽師側が仏教の人気を利用したのか、はい、そうなんです、いろいろどっちとも取れますよね、はい、死を思い命さえ投げ出そうとした弟子のため病を引き受けた泣き不動。本堂の中にはその泣き不動が祀られているのです。これまでほとんど人の目に触れることのなかった秘仏泣き不動尊、特別に見せていただくことに。
あれが、まあ、本物の像でございまして、伝説の不動明王、亡き不動の姿、その色合いが長い年月を伝えます。常吉公の時代と吉宗公はこれをご覧になられたというふうに記録では残っております。はい、安倍の生命にまつわるさまざまな伝説、ゆかりの場所や品々が彼の力を今に示しているのです。安倍の生命が操った陰陽道とは一体どんなものなのか。陰陽師安倍の生命、その名前は古い説話の中にも登場しています。鎌倉時代に書かれた古今著文集には、瓜の中に住む蛇を生命が見破ったというエピソードが。人気実力ともに陰陽師の頂点に立った安倍の生命、そんな生命には宿命のライバルとも言われる人物が。芦屋道満、彼もまた生命と同じ腕利きの陰陽師でした。二人がその不思議な力で勝負したという伝説も。互角の対決が続く中、ついに最後の戦いへ。木箱の中身を当てるという勝負だ。道満の答えは、木箱の中身はみかんが15個。これに対して生命の答えはネズミ15匹。木箱の中身がみかんであることを知っているクエア役人たちは、さすがの生命ももはやこれまでかと思いました。しかし木箱の中から出てきたのはなんとネズミ。生命が箱の中のみかんをネズミへと変えていたのです。これで勝負あり。摩訶不思議な伝説を残す陰陽師安倍の生命。しかし生命が極めた陰陽道は当時の科学に基づいたものでした。陰陽道による占いは平安貴族の日常生活にとって必要不可欠なもの。そんな時代、重要な立場であった陰陽師たちの様子を知る手がかりがあります。陸人式盤、北斗七星が描かれた上の丸い板は天を表し、下の四角い板は地を表しているのだとか。陰陽師たちはこうした道具を使って星の動きを読み、占いを行っていたのです。それ使うときはこの牛虎の鬼門という道具があります、はい、はい、ここをこうやって左手で持ちます。もう南を向いて、で右手でこれをこう回していくんですね。それで今地上に起きていることが天でどういう意味があるのかということをこれで測定するという、そういうまあ仕組みになっています。コンピューターの元みたいなものですよ。全くわけわかんないですね。クジラ、魚、竜。じゃあ陰陽師のとってこれはもう必須アイテム、ね、もうこれはだからこれがなくては陰陽師できないということですね。安倍の生命直筆の書といわれる千字略決、さまざまな占いの方法を記したいわば陰陽師のマニュアル本。天気を占う方法や病気の原因を知る方法、さらに生まれてくる子供の性別を占う方法など。陰陽師って何なんですか、一言で言うと。いや、そこ結構難しいんですけども、平安時代に陰陽寮という役所があって、でその中の陰陽部門と天文部門と暦部門と漏刻部門って、天文っていうのは星占いですね、うん、で暦部門っていうのは、まあ、カレンダーをする。カレンダー、はい。で牢獄というのは時間を計る、はい、で陰陽部分というのはそういう占いをしているという年なんですね。じゃあその陰陽部分がなんかクローズアップされすぎてですね、その占いなんか安倍の生命というと式神を使って魔術をするっていうのは、陰陽師たちが所属したのは国の役所であった陰陽寮。そこには星の動きを読んで占う天文部門、
暦を決める暦部門、時間を計って告げる漏刻部門、そして占い全般を扱う陰陽部門がありました。安倍晴明はその中の天文部門に所属する陰陽師、つまり国の役人だったのです。陰陽寮を退官した後に類稀なる才能からめきめき頭角を現していった晴明、平安時代を代表する女性作家清少納言や時の権力者藤原道長も陰陽師を頼っていたとか。これはあの有名なあの枕草子 の中にもですね、陰陽師がその祖祖のお祓いをしましたと、で清少納言は気持ちがさっぱりしましたというのが出てくるんです。怖い時代でだから多分そういうのは実際呪ったかどうかというよりも、ちょっと今日は気分が悪いなって時に陰陽師にやってもらって、あ、祖祖かもしれませんと、あとはそういう瓦に出てお祓いをすると気分がなんかカウンセラーですか。そうですそうです、カウンセラー、まあ、そういうのに近いんですね。でそれがどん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 広がっていって、まあ、安倍晴明の力技がこう有名になっていったという。晴明っていうのは現役、何歳ぐらいまで、驚くことにですね85歳です。じゃあ当時としては、もう当時としてはほとんどもう1000人に近いですよね。だから多分そういうもうあの超越したおじいさんなので、まあ、彼の言うことはみんな聞きましょうと、そういうイメージをどんどん作る。だからあの映画で若い晴明ですけども、実際の晴明の活躍はこのお年召してからですよね、そういう翁みたいな姿なんですかね。それだと客が入んないです ね若い妖術使いではなく年を重ねたカウンセラー、安倍晴明の素顔が見えてきました。京都市の北西、町の一角に静かに佇む大将軍八神社。大将軍神社、大将軍神、あの京都の包囲桶って言うとここですね、大将軍神社。京都の人はあの包囲桶の神様って言うと、ここへお参りして、まあ、家には必ずと言っていいほどここの包囲桶のお札が貼ってあります。包囲桶の神様として長きにわたり地元の人々に親しまれてきました。その歴史は古く、創建は794年桓武天皇が平安京に都を置いた時に遡ります。1200年の歴史を持つこの神社、陰陽道と深い関わりを持つということなのですが、これ陰陽道じゃん、これこれよく駅占いの 駅の占いにこういうのがかかるの、よろしくお願いいたします。はじめまして。はじめまして。ここの歴史っていうのは古い？そうですね。あのもともと当社創建されましたのが平安京の都づくりの際に、この都のこちらが北西の角にあたる場所になりまして、北西、はい、はい、その北西の角というのが日本の陰陽道という信仰の中で天の門と書きまして天門という位置に当たります。でその天門に大将軍様という星の、はい、大将軍様というのが星の大将という意味の神様でして、でその天門に星神様をお祭りして都を守護する役割、当初はですので陰陽道のお堂として創建されたのが始まりになります。あ、じゃあ神社じゃなくお堂だったんですね。そうです、はい。平安京の御所の北東、鬼が入ってくるという鬼門の方位には安倍晴明の邸宅、そして御所の北西、怨霊や災いが入ってくるという天門の方位には陰陽道で方位を司る神大将軍を祀ったお堂を置いたのです。
これが大将軍八神社の始まりとされます。この神社に祀られた大将軍とは一体どのようなものなのか。どうぞ、お入りください。はい、どうぞ、こちらになります。重要文化財。はい、今現在80体総数がご神像残っておりまして、どうぞ前の方お進みくださいませ。立ち並ぶ80体すべてが大将軍の像。平安時代中頃から鎌倉時代までおよそ300年の間に作られたというこちらの像。大将軍は陰陽道において腰から導かれる方位の良し悪しを司る神。悪い方位にこの神を祀ることによって降りかかる災いから守ってもらうのです。こちらすべて大将軍神蔵軍というふうに言われまして、あ、大将軍様というのはこの方だけではないんですね。はい、そうです、はい、全部を含めて、はい、形式の違いは様々ありまして、大きく2つに分けることができます。はいはい、見た目の形としてまず鎧甲冑のお姿の武装行神蔵というお姿と、はい、手前のこの平安時代の衣装をまとったお姿の以下の側体像というふうな形式で大きく2つに分けることができまして、すべて木造欅であったりヒノキを使用して掘り起こしされております。これは何か配置に意味があるんですか。このその本来の配置が記録が残ってないので定かではないんですけれども、今現在はこういった展示の形として、真ん中この武装行進像で、北極星、そして手前の以下の側体像でそれぞれ、はい、北斗一星を表す配置として、はい、それ以外はこうそれぞれの、無数の星を表すような、はい、ざーっと。陰陽道において星の中心と考えられた北斗七星、そして北極星になぞらえて配置された大将軍たち。これは80体の中で唯一という子供の姿の大将軍。丸みを帯びた顔立ちの中にも鋭い眼差しが感じられます。実はこれら大将軍の像はずっとこの場所に置かれていたわけではありませんでした。あちらの本殿の方にこれは祀られたんですか。本来はもう目に見える場所でお祭りもともとはされてまして、廃仏毀釈当時の外来の神様であったりそういうのを配達されるっていう際に一斉にこの御神像を藪の中であったり蔵の、はい、下へ隠して難を逃れたというふうに聞いております。明治の初め、国の宗教を日本古来の神道に統一しようという政策の中で、この陰陽道の神々も排除しようとする動きがありました。その時、100体以上もあったという大将軍の像は、難を逃れるため、藪や土、蔵の中などに隠されたのです。後に掘り出され、この場所に戻ってきたのが、今目の前にある80体の像。さらにここには安倍家に伝えられた貴重な品々も。その大将軍様というのが星の神様ということで、まずこちらの方なんですけれども、天球儀、はい、こちらが天球儀と
言いまして、こう星を天体ですねを球面に見立てて、この球の真ん中に地球がある状態ですね。ですので、外側からこう見た、はい、星を地球が中にあるんですね。はい、天球儀とは球面を空に見立て、そこに星や星座などを記したもの。江戸時代に作られた天球儀、今に残る中では最も古いものの一つだとか。この天球儀をかつて所有していたのは、実は陰陽師安倍晴明の子孫。江戸時代には学問として深く研究されるようになった陰陽道の天文部門。これは江戸時代の終わり頃に作られた天体図。夜空に輝く数々の星座が緻密に描かれています。こちらは季節による星の移動が一目でわかるもの。あ、これは回るの面白いですね。これ江戸時代にそうですね、それぞれその時間季節等で回して、この今の季節はこの位置にこの星が当たる、でこういうことが起こるっていう風な。これは何なんですか、売り出してたんですかね。そうですね、おそらくもうこの時代にはそういった一般的に一般人はこう回してたんですか、見ていくようなマニアがいたんですね。はい、こちらの方ですね、こういった陰陽道に使うお札の図柄を集めた本も。よく見ると幾何学的な図形が漢字の中に複雑に組み合わされているのがわかります。こういったお札をパッと、まあ言うたら例ですね、そういう悪霊に貼って大三、悪霊大三という意味合いで、それぞれの、まあ、守護のお札であったり。まさに中国ですね、これはもう。そうですね。占いの専門書保木内伝、その表紙には安倍晴明の文字が。日時の吉凶や暦の解説などが書かれた全5巻の書物。現在残るのはいくつかの写本のみ。陰陽道の集大成ともされる保木内伝。しかしその内容はあまりに難しく、分かりやすく解説した本も出たほどだといいます。しかし実際には晴明の死後、別人によって書かれたものだと考えられています。陰陽道として安倍晴明やその子孫たちが研究した星や暦、それが我々の暮らしの礎にもなっているのです。現在に残る陰陽道の名残に出会うことができる場所。ここは平安京で最も古い庭園を持ち、祇園祭り発祥の地として知られる神仙園。その美しい庭の片隅に陰陽道と深く関わるものが。安倍晴明ということなんですけど、はい、どんな関わりがあるんですか。こちらがね、恵方社とか、まあ、都市徳人とか言っておりますけれども、まあ、恵方の神様をお祀りしておりまして、その恵方神様の、その、まあ、毎年の方角は陰陽道で決めておりますので、ちょうどこの石の台座がございまして、はい、その上にお社がございます、はい、その上のお社をですね、毎年大晦日の夜ですねに、回して、1年間じゃあこれ回るんですね。まあ、そうです、回るというよりも回しますね。はい、新仙園にある小さな社、その名も恵方社。毎年恵方を向いてお参りをすることができる日本でただ一つのユニークな祠。
石の台座を回して動かすことができるようになっているのです。大晦日には陰陽道に基づき翌年の縁起の良い方向恵方をお参りできるよう向きを変えるのが習わし。今年は北西の方角、北西、ちょうどこのお社はいい、ね、あのお社自体は南南東の方を向いております。南南ですけれども、このお社に前に立ちまして、そして礼拝するとちょうどその北北西の方角が礼拝できるということでございます。ここなんですね。はい、こういうふうに対峙するとあっちが恵方ということですか。そうです、あのそちらの方を向いて、あのどうか福を授けてくださいとお参りすることになります。そうです。やっぱり暦と方角全部ね、陰陽道に関係あるんですね。そうですね、これを回すとこ見たい言ってですね、大晦日の夜に皆さんたくさん、もうここがいっぱい人でいっぱいになりまして、その中でこの回すという形でございます。日本の旧暦では立春が元旦、立春の前日、節分は大晦日にあたります。陰陽道において一年の節目とされる節分、今も豆をまくことで邪気を払い新しい季節を迎えるのです。阿部の生命という人物、やはりその魅力は尽きることはありません。そしてその謎を探れば探るほどどんどん謎になっていくという人物ですけども、まあ、阿部の生命の伝説というものが形作られたということは間違いがないようです。こういう伝説が生まれてくるというのは、よほど生命という人が傑出していたという証だと思います。天を制する者は地を制する、中国の皇帝、天帝、そして天皇、すべて天という字がつきますけれども、そして、生命は魔法使いというよりかは、現代の言葉で言うと最先端技術を持った技能集団の一人だった、陰陽道の一人だった、そして絶大な人気を誇っていたと同時に、いい意味で言う、なんていうんですかね、今で言うタレントだったんではないかと思うんですね。だからこそ我々も未だにその魅力に取り憑かれているんではないでしょうか。心躍る物語の主人公は常に魅力的なもの。これほど長く阿部の生命の名が語られ、今もなお色褪せないのは、生命が強烈に人を引きつける何かを持っていたためでしょう。それは不思議な術なのか、それとも興味深い伝説なのか、歴史の物語に隠された人間の魅力に迫ること、それが私たちがここ京都で1200年の旅をする理由なのです。